石川歩夢、戦力外。ロッテは31日、石川歩夢投手とライチ契約を結ばないと発表した。石川は今季開幕投手に選ばれながらも右上肢のコンディション不良により小島が代役に。その後もリハビリを続けてきたが状態が上がらず、今季はファームで3試合に先発したのみで、プロ10年目で初めて1軍での登板はなしに終わった。今月25日には右肩の手術を受け、3、4ヶ月後に投球再開見込み予定。22年から2年契約を結んでおり今季がその最終年だった。球団は今後育成契約を打診する方針だ。石川歩夢かよ、ビビった。まあ普通やな。大型手術した選手を育成にするのはどこもやってる。功労者なのにひでえな。何を育成するんや。年俸1億5000万から一気に育成かよ、キッズ。育成でも億払うんやないの。嫌なら移籍できるわけだし、選手に不利な制度ってわけでもない。これで他の球団が取ったら草。故障者リスト作れていき。手術したんか、あんまり良くないんだろうな。来年はリハビリになるんか、もう35やけど再来年やれるんかな。戦力外って焦るわ。